アブラハムと共に象徴剣祭に勝利したイサクはやがてリベカと結ばれ、リベカは双子を宿した。二人は体内にいる時から激しく押し合ったが、神様は天使を送り、二つの民がリベカの体内にあり、兄は弟に仕えるとリベカに告げた。この二人は実体機雷を復帰するための実体剣祭を捧げるため、カインとアベルの立場に分立されていたのである。やがてリベカは双子を産み、兄は赤く全身毛衣のようであり、エソーと名付けられた。後に生まれた弟は兄のかかとをつかんで生まれ、その名をヤコブと名付けられた。やがて二人は成長し、エソーは巧みな狩猟者となり、ヤコブは穏やかで天幕に住み、農夫となった。疲れた。おお、ヤコブうまそうだな。ちょうど腹が減ってるんだ。その赤いものを俺に食べさせてくれよ。なら代わりに兄さんの調子の特権を私にください。腹が減って死にそうなんだよ。上司の特権なんてどうでもいいだろう。まず私に誓ってください。わかったよ、誓うよ誓う。お前に上司の特権譲るよ。さあ食べていいか。おお、うまいな。これはいける。バカめ、あなたは神様の長子であるアダムを奪っていった。それ以来長子の特権はあなたが主観し、あなたに主観されてきた者たちが握ってきた。しかし実体検査の中心人物であるアベルの立場を復帰するため、ヤコブは知恵を使ってエゾーから長子の特権を復帰する条件を立てた。これでイサクが彼を祝福することを、あなたは邪魔することはできない。いつもうるさい奴らだ。しかし長子への祝福は父親がするものだ。リベカはヤコブを可愛がっているが、イサクはエソーを可愛がっている。イサクが兄であるエソーを差し置いてヤコブを祝福するのか。エソーよ。父さん、ここにいます。私は年老いた。死の時も遠くはない。お前に頼みがある。私のために鹿の肉を取って、私の好きな美味しい食べ物を作り食べさせてくれ。そうすれば私は死ぬ前にお前を祝福しよう。父さんが好きだった鹿の肉をこのエソーが美味しく料理して持ってきます。待っていてください。その代わり必ず私を祝福すると約束してください。ヤコブ。どうしたの母さん。お父さんがエソーに鹿の肉を取ってきて食べさせれば祝福を与えると言ってるわ。でもお父さんの祝福はあなたが受けるべきなの。僕が。だから急いで小ヤギの中からいいものを2頭私のところへ持ってきなさい。私がそれでお父さんが好きなおいしい食べ物を作るから、それを持ってお父さんのところへ行きなさい。でも兄さんは毛深い人で、僕はそうじゃない。父さんが触ればすぐに分かるよ。祝福どころか呪いを受けることになる。ヤコブ、あなたが受ける呪いは私が受けるわ。よし。ヤギの皮よ、これでいいわ。
エソーの晴れ着を着てお父さんのところへ行きなさい。さあ。父さん。誰だ。エソーです。父さんの言われた通り鹿の肉を取って料理しました。どうしてこんなに早く手に入れることができたのだ。神様が私に与えてくれました。エソー、近くに来なさい。確かに我が子エソーか。はい、そうです。我が子の香りは祝福されたのの香りのようだ。あなたを祝福する者は祝福される。父さん、父さん、さあ、鹿の肉を取ってきたよ。起きて僕を祝福してください。お前は誰だ。あなたの子、長子エソーです。ああ、それではあの鹿の肉を取って私に持ってきたものは誰だ。私はお前が来る前にみんな食べて彼を祝福した。そんな、私にも祝福を、祝福をください。ヤコブだ。ヤコブがお前の祝福を奪っていった。祝福は終わった。父さん、私にも祝福を、祝福をください。お前は弟に仕えるのだ。ヤコブ、二度までも俺をしのげた。長子の特権を奪い、今度は父の祝福までも奪った。エソ、許す。ヤコブを許す。ヤコブ、ヤコブを殺そう。父さんの戻りが来たらヤコブを殺そう。ヤコブ。母さん、エソーがあなたを殺そうと考えているわ。あなたはすぐにここを出なさい。私の兄ラバンのところに行きなさい。お前はハランに行って妻をめとりなさい。リベカも母サラもハランの人であった。ハランにはラバンの娘ラケルがいる。彼女を妻として迎えなさい。これも神様の御心かもしれん。気をつけなさい。どうだ。エヴァは父である神様を偽って自ら堕落し、神様の長子であるアダムを騙した上に、カインがアベルを殺すことを止められなかった。しかしリベカは復帰をかけて夫イサクを偽り、長子エソーまでも騙し、イサクの祝福をヤコブに与えさせた。そしてエソーがヤコブを殺せないように享受した。これでヤコブとエソーが再び一体化するとき、実体機体は完成する。エソーとヤコブが一体化？そんなことさせるものか。エソーの心を開かせはしない。ハランの血へ行ったヤコブもいつまで神への信仰を立てるものか。あの男はただ母の言いなりになっただけではないか。
徹底的に追い込んでやる。ベールシバを立ったヤコブはハランを目指した。そして一つのところに着いたとき、日が暮れたのでそこで一夜を過ごした。これから一体どうなるんだろう。塵のように多くなるでしょう。神様は言われます。私はあなたと共にいて、あなたがどこへ行くにもあなたを守り、あなたをこの地へ連れ帰るでしょう。神様は決してあなたを捨てず、あなたに語ったことを行うでしょう。あなたと共にいつも神様がおられることを忘れてはいけません。夢？夢から覚めたヤコブは石を取り柱とし、その頂に油を注いでそのところをベテルと名付けた。夢によって神様が共におられることを知ったヤコブは、この時から得たものの中から十分の一を神様に捧げるようになった。ヤコブはさらに東へ進み、やがてハランにたどり着いた。ヤコブか。はい。それでここにどのくらい暮らすつもりだ。しばらくの間。そうか。じゃあわしの元で働いてもらうとするか。これが姉のレア、妹のラケルだ。ヤコブです。で、報酬は何がいい？ラケルを。ラケルが気に入ったか。はい。よかろう。その代わりわしのために7年間無償で働いてもらおう。そうすればラケルをくれてやる。わかりました。こうしてヤコブはラバンの下で7年間無償で働くこととなった。ヤコブ、なぜわしの家の偶像を拝まない？私は私の父アブラハム、イサクの神を信じています。私の神は唯一なる生きる神であり、偶像には宿りません。よかろう。しかしこの家はわしの家だ。しもべであるお前は勝手に出入りするな。出て行け。ヤコブ、ヤコブはいるか。どうしたんですか。ヤコブ、わしの羊が一匹足りないぞ。そんなはずは。羊の世話もろくにできないのか。ラバン様、今日の出陣世話はヤコブではありません。私の務めでした。うるさい。しまめの分際で口を出すな。やめてください。彼を殴るなら私を殴ってください。羊の管理は私の責任です。お前は何様のつもりだ。どうせお前の神が守ってくれると思っているんだろう。しかしここでお前はわしのために働くのだ。
このしもべたちのようにな。お前が追いだろうとわしは容赦せんぞ。ヤコブ、すまない、私のせいで。何、気にすることないさ。それにしてもラバン様、あなたに冷たすぎる。あなたの扱いはしもべの我々以下だ。それこそしもべのしもべだよ。僕らはともかく、あなたはラバン様の親族でしょ。僕なら耐えられないよ。全ては神様の訓練なのさ。どんな試練が来ても僕を守ってくださっている。僕には分かるんだ。あなたの神様は我々の神様とは違う。でも何かとても強くあなたを愛しておられるような気がする。そしてあなたの信仰は立派だ。本当はのらけると結婚できるから我慢してたりして。ヤコブ様とお前とは違う。そんな下心でこんな試練に耐えられるものか。また説教が始まった。お先に失礼します。ラバンはヤコブをしもべのしもべのごとく扱った。しかしヤコブは与えられた仕事をただ精誠を込めてこなし、月日は流れた。ヤコブ。いや、ラケル。まだやってたの？もう終わるとこだよ。それにしてもお父さんひどいわ。僕は大丈夫だよ。神様いつも共にいてくださる。それより今日で約束の7年が終わる。いよいよ明日、君を僕の花嫁として迎えることができる。そうね、あなたはこの日のために7年間耐えてきたんだもんね。明日で全てが報われる。ヤコブ、これでお前もわしの息子だ。さあ飲め。ラケ、ヤコブ、まあ座れ。どうだ、わしの娘は綺麗だろ。さあヤコブ、踊りが始まるぞ。ヤコブ、ヤコブ、さあ食え食え、もっともっと飲め。さあ花嫁の退場だ。ヤコブ、夜はこれからだ。飲め。
いやー今日は良い日だったおじさん、僕はそろそろ。やかん、良い後継ぎを頼むぞ。はい。レア、どうしてここに？今日から私があなたの妻よ。私たちは夫婦になったの。そんな。ヤコブ、お前は騙されたんだ。この7年間あんなに苦労してきたのに、神がお前を守る？どこがだ。神を信じた結果がこれだ。どうして僕を騙したんです？うるさい。妹を姉より先に嫁がせることはこれはしない。そうだろう。うん、そんな。神が共にいるならなぜこんなことを許した？さあもういいだろ。こんなところは出ていけ。お前はレアと結ばれた。レアはお前の妻だ。お父さん、ひどいわ。私のこと閉じ込めてヤコブを騙すなんて。うるさい。うるさいじゃないわよ。ヤコブよ、どうしてもラケルが欲しいか？私とラケルが結ばれるのは我が父イサクの願いであり、そして神様の願いでもあります。ラケルをお前にくれてやる。ただし7年間無償でわしのために働くことが条件だ。父さん。お前は黙れ。さあヤコブ、どうする？ヤコブ、いいのか？またあの生活が7年続くんだぞ。ヤコブ、ベテルの地を忘れるな。わかりました。言う通りにします。でもお父さん、そんなのひどすぎる。うるさい娘だ。分かった分かった。7年間の報酬を約束するなら1週間後ラケルを妻として与えてやる。しかし7年間を正式な夫婦としては認めるぞ。こうしてヤコブはラケルを妻として迎えたが、再びしもべのような立場で7年間ラバンに仕えた。うん、なかなかいいものを手に入れたな。はい。おじさん、何の用だヤコブ。私の世話した羊の毛が高く売れたならば、私に家をくださると約束したはずです。お前の気持ちは分かる。だがお前が思っているほどあれは良い出来ではなかった。だからお前に言われん。この子供でも言えろ。ヤコブ、また騙された。何度騙されれば気が済むんだ。お前が来てからラバンは豊かになった。誰のおかげだ？お前の働きのおかげだろ。お前には知恵がある。さあこんなところは出て行け。あなた、またお父さんに騙されたのね。何？大丈夫さ。あなたが望むなら私この故郷を捨てても構わないわ。私も一緒に行くわ。ねえ、お父さんに隠れてここを出て行きましょう。ラケル、それはできないよ。僕がここに来たのは神様からのご指示だ。神様がここを出ようと言われるまで
ここを出るわけにはいかないよ。あなたは本当に神様を愛する人なのね。7年間の間、レアは次々とヤコブの子を身ごもったが、ラケルには子ができなかった。ヤコブにはレアとラケルの使い目ビルハ、またレアの使い目ジルパとの間に10人の息子ができた。ラケルは悲しみに暮れたが、7年が過ぎようとする頃、神様は一人の息子を与えた。その子はヨセフと名付けられた。ラケル、よくやった。よくぞ私の息子を産んでくれた。この子は神様がくださった子よ。きっと特別な使命があるに違いないわ。この後ヤコブはさらに7年間ラバンに仕えたが、その間にラバンの家畜は弱り、ヤコブはラバンより得た家畜を増やし、多くの財物と奴隷を得るようになった。ラバンの一族はヤコブを激しくやっかむようになった。みんなが私を妬んでいる。ヤコブよ、あなたは先祖の国へ帰り、親族のもとへ行きなさい。しかし故郷へ帰れば兄エソが私を殺すのでは。忘れたのですか。神様はあなたと共にいて、あなたを守ります。ヤコブはラバンに黙って家族とすべての財産を携え故郷に向け出発した。この時ラケルは父の所有する偶像テラピムを持ち出した。ラバンは3日の後にヤコブが逃げ去ったことを知り、7日後に追いついた。ヤコブ、なぜわしの金まで盗んだ。何のことです。私は盗んでなどいません。どこでも探してみてください。おい、探せ。へい、へい。わしの髪を盗んだな。盗んでなどいません。どこでも探してみてください。ただ私は今ちょうど月の者が来ましたので立ち上がることができません。許してください。ラケルが父の偶像を盗み出し自らの腰の下に隠した行為は、エヴァがサタンに主観され陰行によって堕落した行為を陶芸復帰する意味があった。ラケルはサタンの象徴である偶像を腰の下に隠し主観することにより、エヴァの陶芸復帰を象徴的に成したのである。ラバンは翌朝立ち去った。ヤコブはエドムに住むエソーのもとに近づいた時、先立って使者を送った。お前たちの主人に伝えるがいい。兄はお前を歓迎するために待ちかねていると。400人の兵を構えてな。兄さんがそんなことを。そうなんです。さらにヤコブは家畜を群れごとに分け、その群れにしもべたちを立て、多くの財物を携えエソーのもとへ送った。どうせヤコブのわらじえだろう。騙されないぞ。そうだエソー、絶対に騙される。ヤコブはずる賢いやつだ。絶対に許す。こんなもので俺の恨みは晴れないぞ。私の父アブラムの神様、イサクの神様、あなたは21年間私を訓練し、私もそれに勝利しました。今私は兄エソーを心から愛します。どうか恩衆が解けますよ。恩衆がそんなに簡単に解けるものか。私はエソーの心を離しはしない。あなたも認めざるを得ないはずだ。ヤコブが知恵を使ってエソーから長子の修行を奪うという形で個人的な争いに勝利した。そしてサタン世界であるハランに入って
叔父であるラバンから長子の修行を家庭的に奪う21年間の争いを勝利した。だから神の長子の位置を復帰したというのか。ではヤコブはアダムの位置さえ復帰するというんだな。ならヤコブにアダムの桃源復帰をしてもらう。天使に対する主観性を復帰させろということか。その通り。死をかけてまで天使である私に主観されたアダムに対してヤコブは死をかけて天使を主観できるのか。天使である私たちにヤコブを撃てというのか。そうだ。ヤコブに死をかけた命がけの戦いを勝利させるべきだ。彼が最後まで逃げ出さず試練に打ち勝てば主観性復帰を認めるんだな。ああ、認めよう。しかしお前たちがちょっとでも手を抜けば私は許さないぞ。ヤコブが勝利したのはお前たちのゆえだと残訴してやる。これでもかというまでヤコブを撃つことが条件だ。いいだろう。その代わりあなたは手を出すな。よかろう。その頃ヤコブは野牧川のほとりに一人とどまり、神様に祈りを捧げていた。ヤコブよ、あなたを祝福しに来ました。しかしそのためにはあなたが責任分担を果たさなければなりません。私に何をしろと。天使ウリエルです。あなたは今夜彼と戦い、彼に打ち勝たなければなりません。ヤコブよ、立ちなさい。命をかけて戦いというんですね。その通りです。外しました。右足はもう言うことを聞かないでしょう。それでもまだ戦いますか。やめるものか。祝福をもらうまでは。この戦いに勝つか負けるか、私の生涯と高僧の祝福の基盤が左右される。たとえ骨が折れ砕けようとも離さない。ヤコブは何時間も何時間も戦い続けた。もう分かっただ。ヤコブの信仰は変わらない。骨が砕けようとアダムの神によってやらかした。その神は彼は撃たれ、死ぬほどの痛みを抱えながら彼はその手を離さなかった。もう十分だろ。好きにしろ。ヤコブよ、さあ夜明けが来ました。その手を離して私を去らせてください。私を祝福してからです。ヤコブよ、手を離しなさい。あなたは勝利しました。あなたの信仰の家にサタンが離れていきました。あなたはヤコブと名乗らずイスラエルと名乗りなさい。イスラエル、勝利者という意味です。
コブよ、見事でした。こうしてヤボク川での天使との戦いにより、天使に対する主観性を人類の堕落以降初めてヤコブは復帰した。このことにより天使に侵害されたアダムの位置を復帰する内的条件を勝利し、いよいよアベルの位置を復帰する外的条件を立てるためエソーの元へ向かったのである。あなた大丈夫？その体は？大丈夫だ。さあ兄さんのところに行こう。ヤコブは家族を並ばせその先頭に立ち、七度兄に向かって敬礼しながら進んだ。エソ、ヤコブはハランの地でしもべのしもべとして暮らしてきた。あの財物もしもべも家族も命を懸けて勝ち取ったものだ。あんなものは芝居だ。エソ、どっちだ、ヤコブを信ずるべきか殺すべきか。ヤコブ、あなたとどもに、この者たちは神様がしもべに授けられた子供たちです。では私が出会ったあの全ての者はどうしたんだ？主の前に恵みを受けるためです。弟よ、私は十分持っている。お前のものにしたらいい。いいえ、兄さんが喜んで私を迎えてくれるので、兄さんの顔を見ていると神様の顔を見ているようです。どうぞ私の贈り物を受け取ってください。行こう。兄さん、アダム家庭において恩賞となったカイン・アベルの桃源復帰を、イサクの家庭においてエソーとヤコブが恩賞を愛する立場で一体化することにより初めて勝利した。これによりアダム家庭から続いてきた実体基代を桃源復帰するための重的歴史露呈を王的に桃源復帰したこととなり、神様の一人子すなわちメシアを迎えるための基代を家庭的に勝利したのであった。しかしこの時サタン世界を象徴するエジプトは民族的基代を造成していたため、家庭的基代においてメシアが誕生したとしてもサタンはすぐにその命を奪おうと準備していた。このため神様は
メシアをすぐに送ることはできず、メシアの民族的な基台を立てるべく、ヤコブの家庭は神様の摂理によってエジプトへと入っていったのである。